クルルンファは豪獣流の型の中でも快勝を使用した攻防技が多い型である。また動きの速い部分が多く、猫の攻撃の動きのように素早く、そしてムチミ、粘りのある動きに変わる緩急の動作が特徴である。静から動へのスムーズな変化が要求される。セイさんは実践的、護身的な技の体系と鍛錬動作、剛と柔、動と静が巧みに調和されている型である。豪快な突き、蹴りと素早いすり足、蛇のように相手の腕に巻きついてのつかみ技など変化に富んだ技が含まれている。喉に対する攻撃、解消による連続受け、蹴りからの連続主義、前蹴りからかかと落としと連続技に富んでいる型である。